でなきゃ助けてくれるわけないでしょ。でもよ、味方と決まったわけじゃないぜ。止まれ、ベイシー。あんたたち甘いんだよ。ベースからあんたたちの力だけで逃げられたと思ってんの？なんだと？どいて。何をするんだ。ほら、送信装置だ。あんた泳がされていたんだよ。アジトを見つけられて一網打尽さ。信じるか、ダバ。軍人のこいつがなんで俺たちを助けるんだよ。なんでかね。なんでって。スパイだよ、スパイ。こいつこそ探知機持ってんじゃないの。俺も信じないぜ。心が貧しい連中は人間の言うことを信じないのかい。え、あら、何すんの。うん、レッシーさん、まさかストやるのね。あら、あんた露出趣味の人、いいケーズ。私より大きいか。待て、俺は助けてくれたのは芝居じゃないって信じる。この女に俺たちを助ける理由はないってんだよ。私には分かったよ。俺には分かんねえよ。分かるつや。この子、ダバに惚れたんだよ。え、あなた何言ってんの。ムキになるとこが本物ね。私はあんたほど単純な女じゃないよ。私はね、ポセイダルの鎖切った軍の連中に一泡吹かせたかっただけだ。そうかしらね。やらしい勘繰りはやめてよ。やらしいのはあんたでしょ。すぐ裸になって。悔しかったらなってみなよ。ああ、やめなよ、女同士で。今ここを脱出するのが先だ。私飛べるものか。そうだな。何？ダバー、今度こそは。機会があればね、ギャブレット、ギャブレー君。口は便利だからね。ダバの火星に行ったなんて誰が信じるかい。分かったよ、信じさせりゃいいんだろ。ストリップじゃ信じませんからね。分かったわ。とどめは刺さないぜ。やってやんないよ。レッシー。女の命を切る。レッシー。ほら、これを持ってけ。これが私の証だよ。いらんわい、女の髪の毛なんか。じゃあこれ、ダバ、受け取ってくれて。私を信じてくれて。信じよう、レッシー。ガウハ、レッシー。ならいいわ。じゃあ行こうか、反乱軍のアジトへ。